はい乾杯。はい乾杯。箸で食べた。ここ出しとるよ。あ、出す。白いる。いらんかなと思ったんだけど、いる？なんかこ箸れ溶かさんように気をつけてね。あっちいか。あっち。あっちいだこれ。夜食が一個なくなったよ。これ夜食なん？うん。どっち夜食じゃダメだろ。夜食食べちゃう。だってカップラーメンある。忘れ生きて帰れるもん。忘れりんちゃんおいで。あとなんだっけ、じゃこ天じゃない何天、穴子って魚のすり身の天ぷら、うん。これぐらいのサイズ1枚は買っとる。一枚。いや本当はこれとそれがやっぱカップラーメンがないとやばいね。日本酒のお供にしとったんよ。大丈夫、カップラーメン持ってきたよ。ある。あるある。うん。そんな不安にならんとって。命が危ない。危な。当たった。部屋新さんだよこれで。大丈夫、怪我してない。これどうやったらいい？入れるけど。イエーイ。いえようです。で、あれやね。左利きのやり方ではどういうこと？右利きの人は右に重たいもん持ってくる。そうよ。あ、なるほど。でも私ね、右と左別にないよね。字は右なんだけど、いろいろは左でやったりするよ。うん。別に違和感はなかったんだけど。あ、そう。まあ確かにね。鼻はどうなの？まだいい。飲んだ？いいね。じゃあね、シャーだな。うん。
すごい優しい顔してるよ。麹ちょうどぬくい。もうちょっと離す方がいい気がする。バチバチ言ってる。あ、今日これしてないね、カバー。そういえば置いてきた。もう寒い思わなかっだって今日ね、天気予報ではね、25度ってよ。た。半袖で来るか本当だよ。なんかセミがいい感じ。気持ちいいね、日がね。眠くなってきた。焚き火をめでる犬。おらんで。めでとるよ、これは見て。ね、めでとるよ。焚き火をめでる犬。眠たいね。今日もよく食べたのね。で、この斜めぐらいがちょうどいいんだよね。なんかすっぽり。なんならもうポットなしでこれに使ってもいいぐらい。うん。気をつけてね。気をつけようがないね、じゃあ。ひっくり返すからね。どうした？心配になった？心配になった？目で訴えてくる。助けてって。むぎむぎむぎ。むぎむぎよ。何よ、それ。深すぎてさ。みんなこうやってしょうかね、ほんまに。どう思う？やばい、失敗した。
だ。いい感じじゃない？うん。もう一回。みーちゃん。朝ごはんです。美味しそう。めっちゃ美味しそうじゃんこれ。カメラ目高いな、病院が。ふゆふゆ夜。本日は定休日。残念賞。